曲を今からさせていただきます。ブロッサム。迷い道迷って二人は出会って確かめながら歩き出した寄せる波の音震えている手と手少し張り噛んで見つめ合った次はどこへ行く二人なら大丈夫ずっと愛し合っていける咲き誇る花のように美しく寄り添って